拝見してる。お待たせいたしました。2L 退場の登場です。ここで一旦停車してから停車台に入店いたします。東武鉄道では 1L 退場後、2L 退場を見たら手を振ってくださいと皆様にお願いをしています。手を振ってお出迎えをお願いします。なお 2L 退場後はお聞きはなりませんので、あらかじめご了承ください。2L 退場後、機関さん、機関分さん、お疲れ様です。本日もよろしくお願いします。お給では前と後ろで向きを変えるため180度回転しますが、ディーゼル機関車は前後を入れ替える必要がないので360度回転いたします。ゆっくり回転いたしますので、DL 対処の融資をお楽しみください。